メートル法の日の4月11日木曜日朝6時26分の日本海はかすかなオフショアが背後から吹いてますね。海には良質なうねりが入ってきますが、インサイドからショアブレイク。こちらほぼ無風、かすかなオフショアで、こちらも比較的良質なうねりが入ってきますが、インサイドで割れてますね。まあ、いつもの場所で割れてますね。気温は13度ぐらいです。風は今ありませんと言ったら、かすかなオフショアがまた吹き始めました。海にはとても良質なうねりは入ってきますが、インサイド気味に割れてますね。もうちょっとアウトで割れてくれたらという感じですね。今日終日どうですかね。